皆さんこんにちは。クライマックスシリーズ、第1戦、横浜スタジアムの阪神対、横浜対阪神の試合、2対0で、阪神が勝ちました。まあその勝因というかね、まあ先発した、これは青柳のピッチングをですね。まあ、立ち上がりあんまり良くなかったんですけどね。まあ、尻上がりに良くなってきて。で、一方、まあ、今永はですね、立ち上がりから、まあ、球も発射だしね、悪くはなかったんですけどね。いつもよりはまっすぐのコントロールは良くなかった。特に、その、右バッターのね、インコースにズバーってきてね、それで、まあ、カウントを稼ぎながら、その外のボールを引っ掛け出したりとかね。またはそのインコースにもう一回その勝負球投げ込んだりとかいうようなね。この大胆な思い切りのいいピッチングはちょっとできなかったというあたりがね。まあ、わずか2点ですけど、まあ捉えてしまってね。で、結果的に、まあ、2点を取って、何度かまあ、追加点のチャンスもあったけれども、まあ、あと、ベイスターズをですね、後半は、リリーフは繋いでいってですね、まあ、なんとか抑えていったということでしてね。まあ、結果的に終盤以降は、両方のピッチャーの、リリーフ勝負になってきたわけですね。まあ、私いつも言うようにね、リリーフのピッチャーがやっぱパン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 と抑えないと、なかなかその攻撃に移れないと。この劣勢の方はね、特に負けてる方はですね、そのゲームの流れを変えるために、どっかでこう切り替えなきゃいけないんですけど、それがその押されたまま、どうもムードがその押されたままっていう空気になるのは、やはりリリーフのピッチャーがね、これはまあ、0点に抑えるのは最後は抑えるにしても、リズムとか、それからまあ、テンポとかね、そういったことを考えると、フォアボールを出したり、ヒットを打たれたりしてですね、散々もうランナーを貯めて、それで、まあ、最後はまあなんとか逃げ切ったりするんですけど、この間野手はね、やっぱりね、ずーっと守ってるわけですね。で、早く打ちたいという気持ちでね、早く攻撃にこっちに回してくれよと思ってる矢先に延々この守ってしまう。また追加点取られたら1点でも2点でもこの場面で取られると、まあゲームはちょっと苦しくなるなというような、その状況の時にですね、まあリリーフのピッチャーが、点を取られたり、またもしくはその長々と、ランナーを出して守備にこう守ってるというようなことになると、これはなかなかね、これシーズン中は何度も解説とかで言うんですけどね、チームがこう、切り替わらないというかね、攻撃に切り替わらない、流れをこう変えるっていうようなことがね、なかなかその、できないわけです。というふうに、このゲームの流れというのがあってね、まあそこで、流れがこう切り替わらなかったベイスターズは逆転のするチャンスもなく終わってしまったわけですけど、本来、勝ちパターンとしてはですね、シーズン中はベイスターズは大体ですね、先行された後に、逆転して勝つと、阪神ですね。だから11勝、横浜スタジアムでは2敗というのがね、圧倒的な、成績を残してたんですけど、まあ今日もそんなパターンになるのかな、というふうな、見方をしてたんですけど、今日はやはり、まあそういうパターンがあるにせよですね、ベイスターズのバッターはみんな硬かったですね。特にこう、インコースのボールとかね、そういったものにこう、詰まるという人がね、多くて、それでまあ俺が何とかしやろうというような気持ちがこう強すぎてね。で、結果的に、まあ、点が取れなかったという自慢の打線が爆発せずにですね、阪神の投手陣に抑えられてしまったというのがまあ敗因でしたけど、さあ、いよいよ明日以降ね、どうなりますか。これはもう後がありませんからね、まあ阪神が連覇するかもしれません。まあそんな、今日のクライマックスシリーズでした。以上です。